どうも、ありがとうございます。どうも、ありがとうございます。ゆうです。そして、アラの練習のゆずです。くらです。よいしょ。最終回ですか。最終回か、あるな。完全に広がる、このアラの大地。これを見ればもう、何をやるかお分かりだと思います。住んだフランス語喋るドッキリ。というわけで、おい、今回の企画は、はい、チーズ肌年バーサスクイズノック第2次キンキン加工の選手権。いや、もうこの企画でしょ。そうです。この企画か。確かに。いや、思い切れて変えるドッキリじゃない。さっきですね、過去問と言ったんですけど、今回、赤本から問題を出しています。あ、じゃあ聞き赤本からね。だから、定義数が200ページとかそういうこと。
究極、究極、いや、わからんけど究極そんな感じですね。赤本ということは講義な問題ってこと。なるほど、そうですね。じゃあ問題じゃなくて解説だけの感じもある。あー、まあ、まあゼロではない、まあ、だとしてももう昔余裕ですか。余裕だとしても、だとしても、だとしても、だとしても。まあ、ということで、問題を。あー、紙に触れるんだ。この表紙に見えないことない。この表紙見て思うことは、受験生感すごい。ちょっとクイズ僕の表記間違ってないんですよ。あ、首だ。クイズは迷ってないよ。スペースなしが入ってる。うわぁ、食べてくれ。あ、それはすごい。やった。はい、ということで、1問目がですね、無限級数シグマのの和を求めようという問題ですね。答えを求めればいいんですか。え、お前、頭悪いんかい。じゃあ、この6で前置きとかしたらいいですか。嘘っすよ。はい、はい、はい、で、続きまして、やばい、やばい、やばいよ。地域食物科学科という学科がある大学を当ててください。なるほど。でも傾向は全然違わない。はいはい、もう過言ですらないね。じゃあこの中の中に1個だけあるんですか。そうですね。まあでも唯一無二の学科ってことがあります。で、3つ目の合格体験記。合格体験記すごいね。結構息抜きをしていたように思いますって書いてある、2個目の人。ちなみに東大受けるときって息抜きしてたんですか。息抜きはしてましたよ、これね。ちょっと東大のコースあるんですけど。ちょっと東大のコースある。これ、交通の便とかね、下の方に意外と違う。試験当日、交通の便いいってあるじゃない。あ、とてもいいです。とてもいい、反対じゃないよ、絶対これ。反対じゃないよ、これ。教授がおにぎりの海苔を噛むのもはばかられるような静かさで。すごい、この文化の割引だ。続きまして4問目が、次の5句ことわざから2つ選び、生物学的感覚で解釈せよ。あ、これ感覚ね。これ出した教授エモいよ。エモい、エモい、エモいね。でも150数の論述って結構難しいよ。そして5問目が、関数 fx イコール不等式 fx 大なりイコール不等式あーこわー理屈大学。すいません。これでいじられるのか、もう今日で最後やった。等式 FX 小なりイコール E 分の1が成り立つことを証明せよ。なるほど。はい、で、すぐにこれは1問目は絶対意義だったんですよ。まあでも、俺の合格大経験のやつは絶対意義。これ分かりやすい。だって交通の面がいいですよね。とてもいいです。まあ、とてもあと1年前に大学あるよ。俺の気分でこの前東高大行ったんです。いや、そうなんです。東高大山の目の前が高いの。東大はしかも建物もいっぱいあるんで、どの胸か迷うっていうのめっちゃ分かるんですよ。なるほど。なんだけど、ここに東大の赤本がない。なるほど。なるほど。東京学大学だよね。東京学大学だ。これでも、一発目でどうあるわ、これ。50から54くらい。分の5やから。とある理由で関西は覗いてんすよ。で、さらにはキャンパスがあまり広くないことを目指した。これも簡単じゃん。やっぱキャンパスの広さ。お前お前お前タクシーの話聞いてる。関西言ってんやろ、お前声かぶるやろ。こそこそこそ。学生会議しました。キャンパスの狭さはやっぱこれ赤本のね、厚さに依存すると思うんですよ。都内めちゃ面積広い。確かにそれは確かに。で、あとはあの地域食物なんたらがあるかどうかね。あんまり食料生産とかが盛んじゃない、ね、日本が全部盛んなんだよな、これな。伊沢は多分今まだ決まってません。決まってません。決めた。サンシャイン池崎さんの出身。それだけやめられる。違
行こう。あ、結構行けたね。やべ。あ、直近3カレンブータだね、これね。地域食物科学はちょっと怪しいのが、あの一層の一品運動を提唱した平松さんが大分県知事だから。信州大学はあれですね、唯一その繊維学部っていう学部があったり、そういう自然とか生物環境系の学部がめちゃめちゃあって、まあ、そういうとこでの学部で統一で出てるような問題ですね。めちゃくちゃ嫌だと衆議院激推ししてるもんね。そんな他にもあるやろ、山田さん。でもこの問題はね、やっぱそういう性付け強そうな
順番的に次はチームクイズのエースになります。そうだよ、全国行きますよ。いや、行くけどこれさマジでドモニーに差し替えてこいわ。もういや、マジで引く可能性あるんだよな。ドモニーからそっちに行くんですよ。そっちに行くんですよ。こちらで行きます。お鳥取大学。あおお。問題、鳥取大学ありません。おいやお前がエースだよ、このうちの。任せてくださいよ、言うたお前に。さすがに適当に選んでも10分の1やぞ。いや、そう思うやん。そう思うやん。まだ10分の1やん。思うやん。奈良女子大学。奈良女子大学。ああ、大丈夫。共通がいいじゃないですか。でも、兄弟あれですよ、第1回赤本ありますよ。いや、自分で言ってた。加納さんも言っても
こちらです。お大阪府立大学回転体とかはワンチャンあるけど、もうちょっと簡単だと思うな。すでに大阪府立大学はありそうありません。あはい、お願いします。島根大学。あ、島根大学。これ、ブルースジンさんの藤原しおりさん。その知識出るの。この問題、島根大学はありません。いやまだいけるから確率的には。過去問の声を聞け。いや見たことあるけど、一応見たことあるけど、ここではないやつ。お、うわ、行くだ。はい、私は兄弟ではないと思います。うわうわ、マジ。いや、便悪いじゃないですか。便悪いだと丸一がここじゃ便だろ。そんな兄弟出すんだったら、これ資格1かもなっていう気もしてる。そうですね、ちょっと簡単な気がします。なんで兄弟じゃないです、多分。なるほど。この問題に京都大学はあります。あります。あります。ああるんですけど、簡単すぎませんってなって、興味して簡単…そこまで簡単でもないと思うけど。あ、それもいい感じに2対2になったね。おじゃんだろ。すぐこれから新大阪から東京行けません。でももう残り3問やから、まだ確率がもうちょっと下がった。クリさん、そうですね。反対。ありません。金沢大学。ありません。東北大学。ありません。おーい。でも僕、逆に考えたんだね。これらを満たせるのは各一大学ずつしかないわけです。ってことは、これらすべてお金備えてる大学は逆にセーフ。おー、確かに。どんなあれ、そうだろ。それが別に満足されちゃう。え、いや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 、だから果物めっちゃ取れるけど
海産物が取れないところに行きましょう。山梨大学。おお。うわー。
名古屋よりかは簡単やんな、多分名古屋でこの問題出すようなだったら名古屋軽蔑するよ生きても出る生きてもそうしかしない発言してるでももうちょっと、もうちょっと残して僕らはい、いきました和歌山大学さすがに出せませんねあの問題、あのレベルはこの問題は和歌山大学ではありませんさすがに大使5冊以下にはしようそうですよさすがに解決できないとこれを出したら軽蔑するって話になりますよ俺はそうは思ってないんだけど言ってたからそうしたね名古屋だよこれ名古屋やったらもうあるね一番最初。
初に負けたからね。そうなんですよ。めっちゃガチでやって外すと一番無能すぎるから。いやもう、はい、というわけで、クイズノックのチャンネルの方にもコラボ動画が上がってくるので、